小林の機械朗読100物語。本人の要望で、かもめ師匠は来庁師匠になりました。その来庁師匠から、再度投稿がありました。小林機械朗読様、お願いがあります。かもめ師匠ではなく来庁師匠にしてください。かもめ師匠の動画を、やっと見れたので、ここでもう一話。おいらの実体験です。154、来庁師匠、ふふふ。そう、あれは小学生の頃。祖父の家に家族で出かけた帰りです。祖父の家は、歩いて30分ほど。途中踏切を渡ります。いつもは暗くなる前に帰宅するのですが、その日は家族全員だったこともあり、夜10時近かったと思います。35年ほど前の夜10時。当然一通りはありません。それでも家族は、おしゃべりをしながら住宅街の細い道を、通り、踏切に差し掛かりました。そこは小田急線の踏切。ちょうど直線になっている線路で、遠くまで見通せます。いつものように立ち止まり電車が、来るのを待ちました。踏切の向こう側100メートル先ぐらいから墓地が、次の踏切まで広がっています。155、来庁師匠、見慣れた風景。踏切の矢印は両側から電車が、来ることを知らせていました。私は、どっちが先に来るのかな、と、キョロキョロ。何かが飛んできます。ゴミ袋。ふわふわとほんわりした不思議な透明感のある黒いものが、墓地から流れてきます。なんだろ？思わずじっくり観察。やがてそれが、人、であることが、認識できるようになった頃にはすでに、目の前に、その人は浮かんでいました。156、来庁師匠。当時はおじいさんだと思ったのですが、今思うとさして年寄りでもなく、おそらく60代前半の、男性。細く痩せていたところを見ると、病気か何かで亡くなったようでした。男性はふわふわと踏切の、渓谷塔のそばに浮かんでいます。足はすでに存在を失っているようです。じっとこちらを見て、不思議そうに私を見ていました。見えているのかどうか見極めようとしているようでしたが、特に何かをするわけでもなく、私の家族を、それぞれじっと観察。寂しそうでもなく、悲しそうでもなく、普通に道にいるおじさんが、通りすがりの家族を見ているだけの、雰囲気。やがてぷわー、と電車が、来ました。複線の線路なので、まずは奥の線路を通過していくようです。おじさんは、
ちょっと煽られて前のめりになったものの、引きずられることなく、とどまろうとしていました。157、来庁死傷。その時、反対側からも電車の光。覗くと、次の踏切に女の人が、と思う間もなく、ふわっと透けて電車と一緒に、飛んでくる。うきゃー。急行電車の横を同じスピードで、飛んできたかと思うと、おじさんをガシッと掴む。おじいさん、思わず手を出しそうになり、家族がいたことをはと思い出して、固まった私。ふと見るとギロリとこちらを睨む赤い人。慌てて電車の方に視線を合わせる。赤い女は、電車を見てたのか、と納得したのか、男性幽霊を連れ去ってしまった。悲しそうなおじさんの顔。忘れられません。助ければよかったのか、あれでよかったのか。ちなみにその赤い女性が現れた踏切は、見通しがいいにもかかわらず、数年に一度は死亡事故が絶えませんでした。もしかして、